楽天競馬なら全場全レース一年中地方競馬、楽天スーパーポイントもらっちゃお。馬券でポイント、楽天競馬。楽天競馬プレゼンツ地方競馬ナインスペシャル。楽天競馬プレゼンツ地方競馬ナインスペシャル、案内役の楽天競馬ポイントもらっちゃお大使津田まりなです。3月20日に万栄記念が行われました。当日は朝調教を見学させていただいたんですけれども、なんとたまたま偶然にもその日出走するインフィニティに会うことができました。金田調教師にもお話を伺ったんですけれども、万栄記念は何回でも出走できるけど引退レースは一度きりだからねというお話をされていたのがすごく印象的でした。さあ、そして万栄記念なんですけれども、自衛隊音楽隊によるファンファーレ、本当に気持ちが高まりました。私もね、ちょうどこの目の前のあたりで見ていました。でレースは2障害手前でスペアドと一緒にこう馬と歩いてみようねって言ってたんですけれども、お互いもうヒートアップしすぎて気づいたらスペアドとはぐれてしまいました。でも安心してください、この後ちゃんとした映像でレースを振り返りたいと思います。さあ、今回は14日月曜日から20日日曜日までに行われたレースを振り返ります。まずは帯広です。どうぞ。14日月曜日に白樺賞が行われました。先頭で2障害下ります。7番承知しました。2番手で2障害降りました。その後は5番の成功クイーン、3番手内1番総君ボーイ、そして3番堀千翔です。前は 30m 切ります。6番の朝日流星にじわっじわっと差を詰めて、7番の承知しました。さあ2頭の激しい争いとなって 20m 切りました。その後は離れています。前は 10m 切ります。7番の承知しました。体半分前に出た6番朝日流星、2番手7番の承知しました。1着6番人気に応えた承知しました。これで通算20勝目です。続いては20日日曜日に行われた万栄競馬の最強馬決定戦、万栄記念です。各馬が第2障害に集まって、いよいよ正念場第2障害です。前半1分42秒、例年より速いタイムで来ています。さあまずいった6番富士大ビクトリー、そしてニュー宝駒、ちょっとインフィニティ膝をついた。8番北の大将も上がってくる。6サイバー甲子園会どうだ、おおどうか。4番のニュー宝駒一歩一歩上がってきた。5番のトレジャーハンター、場内どっと歓声。坂の頂上ニュー宝駒、5番トレジャーハンター膝をついている。4番のニュー宝駒だ。ニュー宝駒先頭で第2障害クリアしている。さあ2番手どうか。6サイバー上がってきたぞ。9番の甲子半海2番手でクリアです。そして10番のインフィニティ、坂の頂上北の大将苦戦している。5番のトレジャー3番手で下った。富士大ビクトリー今年は4番手から外、10番のインフィニティ。さあ前は残り 30m に差し掛かって、4番のニュー宝駒先頭、外9番の甲子半海2番手一旦止まった。一歩一歩力強く6番の富士大ビクトリー3番手前を追っている。開いてインフィニティ、そしてトレジャーハンター残り20、甲子半回苦しくなって先頭4番ニュー宝駒、これに襲いかかる6番の富士大ビクトリー。外から9番の甲子半回もうちょっと伸びてきた。残り10に差し掛かる。さあどうか。ニュー宝駒にぴったりと6番の富士大ビクトリー並んでかわしたぞ。残り5、6m、6番の富士大ビクトリーが先頭。今年は行くのか。4番ニュー宝駒が2番手。さあどうか。富士大だ、富士大だ、富士大ビクトリー。1番人気の8歳馬富士大ビクトリーが昨年4着の雪辱を果たし、見事万栄競馬の頂点に立ちました。勝った松田道明騎手のコメントです。レース前は先行力を生かしたレースをと考えていましたが、展開を見てレース中に頭を切り替えました。
道中で先頭集団が随分と飛ばしていたので、昨年のレースと金山調教師の助言を思い出し、慌てずに馬の息を入れることを意識しました。年明けからこのレースに向けて調教してきて、長く時間をかけてきた結果がゴール前のスタミナにつながりましたね。普段刺す競馬をするタイプではないですが、第二障害を降りてからは手綱を持ったままで馬なりに焦らず走らせたことが今回の勝因だったと思います、ということです。私はインフィニティを本命にしていたので、3着争いは本当に声が出ました。そして10着の福取がゴールするまでずっと観客の皆さんが待っていて、ゴールした瞬間温かい拍手で場内が包まれたのがとっても印象的でした。ではここで19日土曜日にスタートした水沢競馬の注目レースの結果を見てみましょう。8レースに行われた3歳 A 級のウェルカム賞を制したのは6番人気のカントリーサイン、通算2勝目をマークしました。続いては名古屋と園田のレースを振り返ります。17日木曜日、名古屋競馬場では G3 の名古屋大賞典が行われました。人気は JRA 勢に集中、アウォーディ、ダブルスター、モズライジン、バンズーム、マドリードカフェの順でした。離れます。スタートしました。揃いました。12頭先行争い、まず内からダブルスタークリストフル・メールがまず花を主張していきました。そして2番手グループでありますが、外の方からマドリードカフェ、そしてこの一段にアウォーディサクセスコードと加わっております。その後は兵庫のアクロマティックが追走、向こう上面まもなく600様式にかかります。ダブルスターの逃げ、そしてじわっとアオーディが来た。竹豊が2番手に上がって前に並んでいきました。3コーナー、その後は3馬身ぐらい切れまして、懸命にバンズーム踏ん張っております。モズライジン、さらにサクセスコード、その後ろ、さあ前が変わりました。あっさりと捉えて2番、あ、アオーディと竹豊先頭で4コーナーリードを広げて直線に向いてまいりました。先頭2番アオーディ、竹豊リードをぐんぐん広げております。そして2番手争いからはバンズームが変わって上がってまいりました。そしてその後ろからはモズライジンであります。先頭アオーディ、竹豊、勝負降臨。メンバー中唯一55キロを背負ったアオーディが後続に2秒4以上の差をつける圧勝劇を演じました。同じく17日、1月から10面となった3歳限定の重賞新春ペガサスカップが行われました。その後ろからベッドコモドーロが、さあ前を伺う体勢であります。ホーライマリン、そして活撃キトキト、さらにはベッドコモドーロ3番手に上がって400を通過、チェンジイット、その後ろからはセブンサムライも差を詰めようというところであります。さあ先頭はホーライマリンが逃げております。これに活撃キトキト接近して第4コーナー直線コースへ向きました。粘るのはホーライマリン、ホーライマリン粘って2馬身、そして外からぐんぐんと活撃キトキトが一気に捉えた。活撃キトキト先頭に変わった。木の前葵2番手ホーライマリン粘る、先頭活撃キトキト合理4連勝。木の前葵騎手騎乗、1番人気の活撃キトキトが4連勝で重賞2勝目を挙げました。16日水曜日、園田競馬場では川西源氏特別が行われました。9番高級ウルフが追い上げようとしている、その2馬身後方にいるのが6番リョンビスティと、そして8番クインズジャーニー、手が動いています。クインズジャーニーはちょっと差を詰められないでいます。これから4コーナーカーブ、先頭まだ頑張っているか。4番スマイルビジット、そして並んでいく5番ドンマレー、これから直線です。あと3番手グループには7番ディアポジションです。外から6番のリョンビシテが迫ってくる、間から9番トーキンウルフ、内は3番のエイシンクルゼ、さあ先頭5番ドンマレーに変わった。外から来るのは6番リョンビシテ、伸びきれるか、伸びきれるか、内は4番スマイルビジット、接戦ゴリ。7番人気のレオンビシティが10戦目で移籍後初勝利を挙げました。17日木曜日にはダッシュクレ開設1周年記念特別が行われました。逃げている1番マッハタイザ、捕まえに行く7番の東方ストロング、2頭馬体が合います。3番手には外から10番エイシン北斗星、内側に6番名称陽光、まだ4番手懸命に押っつけていく、その後ろ2番の西野イーグルが5番手まで接近、
直線に向きました。1番のマハタイザンが逃げ込みを図る。2番で東方ストロングか、内から6番名称陽光、外が10番の栄新北斗星。それでも粘る1番マハタイザン、10番の栄新北斗星、間東方ストロング合理。勝ったのは7番人気10歳馬のマッハタイザンでした。新春ペガサスカップで重賞初勝利となった木の前青い騎手、おめでとうございます。地方競馬の女性騎手からも目が離せませんよ。20日日曜日には金沢競馬が開幕しました。この日のメインレース坂樽返し特別を制したのは1番人気のウエスタンプリンス。これで金沢移籍後5戦5勝となりました。変わりまして高知と佐賀のレースを振り返ります。15日火曜日、高知競馬場では G3 の黒船賞が行われました。人気はダノンレジェンド、西剣モノノフ、タールタン、ドリームバレンチの名称セアンと JRA 勢が上位を独占しました。これで12頭収まりました。スタートを切りました。2番のタールタン、コースターと桜シャイニーと並んでいるラブバレット、さらにはダノンレジェンド4頭1段にドリームコンサート、西剣モノノフ、前は広がっています。さらに名称オセアン、ドリームバレンチのスクワドロンが続いて、その後のグループは名称土山、あるいは7番のバンブーバッジョ、最後方5番のシャトーコジーン、名称土山、あとは後方にバンブーバッジョ、シャトーコジーンです。先段1段で600を切って3コーナーのカーブに向かいました。この先段の争いからさあ何が抜けるか、6番ダノンレジェンド、10番ドリームバレンチの2頭が抜ける。3番手12番西剣モノロフ、その後3番ラブバレット、4番手交代400を切って2番のタールタンが現在は5番手、その後9番スクワロドンで各馬が第4コーナーのカーブ、前3頭は1段となった。西剣モノロフが外から来る、内はダノンレジェンド、間がドリームバレンチの、さらに差を詰めてくるのはさあその後2番のタールタンか、直線に向いて残り200を切って先頭はダノンレジェンド、そして12番西剣モノロフが2番手、3番手から2番タールタンを追い上げて、さあ残り100を切って先頭は6番ダノンレジェンドです。ダノンレジェンド2連覇達成、ゴール。1番人気のダノンレジェンドが早め先頭から押し切り、見事黒船賞連覇を達成しました。同じく15日には JRA との交流戦播磨野杯が行われました。注目を集めた女性騎手対決、別府舞騎手は7枠10番のコスモイフリート、藤田七子騎手は5枠5番の花流星に騎乗しました。3番手は11番のピンクプリンセス、その直後に8番マイネルマルシェが進出、さらには10番のコスモイフリート、第4コーナーのカーブです。前が2頭並んできた、2番のクートネート、3番のビーチパラソル、3番のビーチパラソルがわずかに出て4コーナーカーブから直線残り200を切ってビーチパラソル抜けます。2馬身のリード、2番手2番クートネーにその外から差を詰めてくるマイネルマルシェ、あるいはその大外から上がってくる12番エリモアラルマ、間が10番コスモイフリートです。先頭は3番ビーチパラソル、ゴール。勝ったのは JRA のビーチパラソル。なお別府騎手は4着、藤田騎手は9着でした。19日土曜日、佐賀競馬場では B 級の S2 競争スミレ賞が行われました。あとは3馬身以上4馬身差、アイナができました。離れて9番グランスエルテ、そして4番アドマイヤサイモンです。7番のスイートドーナッツや5番サチノポピーは中段の後ろ、中段は固まっていますが、中段のグループは先頭から7馬身以上の差があるようです。その先頭は2番テイムチから2馬身のリード、陣馬に差を詰めるのが8番のカシノボルト、4コーナーのカーブ、そして10番のタツノオトシゴ、3番手残り200メートルです。2番テイムチからは3馬身のリードを取りました。そして2番手に8番のカシノボルト、短期3投目10番タツノオトシゴ、残り20メートル、テイムチから5輪。圧倒的な支持を集めたテイエムチから、これで佐賀移籍後6戦5勝です。20日日曜日には A 級の S2 競争松浦川賞が行われました。勝ったのは2番人気のこういう侍、佐賀での初戦を制しました。黒船賞を勝ったミルコデムーロ騎手、高知での騎乗はおよそ16年ぶりだったそうなんですが、その時は勝てなかったので今日勝てて嬉しいですとコメントされていました。本当におめでとうございます。ここまでは14日から20日までのレースを振り返りました。楽天競馬なら全場全レース地方競馬一年中どこでも投票で馬券でポイント楽天競馬。
さあここからはレース展望のコーナーです。今日も私たちにスペシャルなアドバイスをしてくださるのはスペアド楽天競馬スペシャルアドバイザーの古谷武彦さんです。今回は4レースありますよ。まずはこちら、22日火曜日に金沢競馬場で行われる A 級の特別競争ジャノメ神事特別です。古谷さんの印はこちら、本命がジャングルスマイル、対抗がジャックポット、黒三角はエトワールドロゼ、白三角は辰巳龍成田シーズンです。コメントをご紹介します。10歳を迎えたジャングルスマイルだが、正月の川崎遠征でもグルームアイランドの0秒9差7着と惨敗はせず、衰えはさほど感じさせなかった。グルームアイランドとは2戦完敗だけに、今年の重賞戦線では厳しい印象もあるが、このメンバーなら主役の座は譲れない。相手筆頭は笠松で連勝してきたジャックポット、相手強化も順調に冬場を使った強みを生かしたいということです。2レース目はこちら、22日火曜日に園田競馬場で行われる B1 級の特別競争オッズパークプレミアムプログラム杯です。古谷さんの印はこちら、本命がモズミステーク、対抗はマイアバロン、黒三角は敬愛北斗星、白三角は赤シャツ春、大成ホーネットです。コメントをご紹介します。取り消し明けの前走が2ヶ月半ぶりの実戦となったモズミステークだが、後方からロングスパートで2着に好走、川原騎手も2度目の騎乗でこの馬の特性をつかんだと思われるだけに、今度はきっちり差し切る。先行勢ではマイアバロンが短期逃げが見込めるメンバーだけに、ペース次第で後続の末脚を封じ込める可能性もゼロではないということです。3レース目はこちら、26日土曜日に佐賀競馬場で行われる B 級の S2 競争佐賀弥生賞です。古谷さんの印はこちら、本命がモリデンクーバー、対抗はエーシンユリシーズ、黒三角はエッフェル、白三角は BB アックスクロスオーバーです。コメントをご紹介します。北海道から昨年末に佐賀へ移籍してきたモリデンクーバー、ここ2戦は強豪コスモポッポの2着3着と前線して、佐賀のペースにも慣れてきた。もともとロングスパートが効くタイプで長丁場に強い馬で、1400メートルよりは1800メートルの方が競馬はしやすい。キサラギ賞上位組を相手と考えるが、その中ではエッフェルの激走に屈したエーシンユリシーズながら、安定感を最も高く評価したいということです。最後はこちら、27日日曜日に高知競馬場で行われる古馬の短距離重賞ミクロド賞です。古谷さんの印はこちら、本命が桜シャイニー、対抗は西のファイター、白三角はエプソムアーロン、マウンテンダイヤ、名称土山です。コメントをご紹介します。今年の黒船賞は1番枠があだとなり競馬に参加することができなかった桜シャイニー、幸いダメージは少なく、昨年と同じローテーションながら体調面で昨年よりはいい状態で挑めそうだ。コーチのみのメンバーならこの馬のスピードを素直に評価し中心に考える。北海道から転入してきた西のファイターはさすが南関東や北海道の重賞ウィナーらしく、しぶといレースぶりで大崩れがない。それを前走破ったエプソムアーロンも衰え知らず、相手にはこの2頭を本戦に考えるということです。以上今週の注目レースを展望しました。ぜひ皆さん参考になさってください。さあ黒船賞当日、高知競馬場では最終レース後に別府舞騎手と藤田奈々子騎手の会見が行われました。藤田奈々子騎手は、別府騎手は本当に姿勢が綺麗で馬への当たりも柔らかくて追うのもすごく綺麗だし、馬も伸びるしすごい騎手だなって間近で見て改めて感じましたとコメントしていました。そしてマイナルこと別府舞騎手は、3レースはごめんねって思いながら差し切ったんですけどとコメントされていました。黒船賞当日は報道関係の方もそうなんですけれども、お客さんも本当に多くてですね、女性2人組で今日初めて競馬場に来たんですっていう方も結構多くいらっしゃいました。これをきっかけにたくさんの方が競馬に興味を持ってくれたらいいなと感じました。楽天競馬プレゼンツ地方競馬ナインスペシャル、今週はこの辺で、また来週。楽天競馬なら全場全レース
地方競馬、一年中どこでも投票で馬券でポイント。